どうもー、ふうじたです。はい、ということでね、今回おすすめするナンバーはこちら、シャーロック・ホームズ伯爵令嬢誘拐事件。来ましたね、ついにね、ついにこの日が来てしまいましたね。こちらのゲーム、1986年12月11日東和チキさんから発売されたアクションゲームとなっておりますね。推理しないんかいみたいなね、ありますけどもね。このシャーロック・ホームズ主人公で悪を倒すという感じなんですけども、パッケージとかね、意外に渋いじゃないですか。オープニングの画面も渋いんですけども、シャーロック・ホームズがロンドンで住民を蹴り殺して、アイテムっていうかお金を奪っていくというね。さ、まあ、ただね、住民触るだけでこっちのダメージもなるんでね。なんでシャーロック・ホームズがロンドンの住民全てを敵にしたのかっていう疑問はありつつ進んでいくゲームですね。まあ、そして、中を見てみますとですね。これね、まあ、東和チキさんといえば、嘘の説明書っていうことで有名なんですけども、こちらですね。2コントローラーは使用しませんって書いてある。言い切ってるのに、コンティーとか大事なとこで使うみたいなね。まあ、後期ではね、これの説明書の他にチラシで訂正は入りましたけどもね。これがね、東和チキさんといえば、嘘の説明書の記述ということで有名になったナンバーですね。難しい謎解きというかね、もう死に滅裂なね、謎解きが多いんですよ。で、なんかヒントとかも1冊1は2だっけな、このゲームは面白いだなとか、もうわけわかんないですからね、これね、やってみればわかると思うんですけどね。というね、シャーロック・ホームズがロンドンの住民を蹴り殺してお金を奪っていく、シャーロック・ホームズ伯爵令嬢誘拐事件。はい、それでは、シャーロック・ホームズ伯爵令嬢誘拐事件、スタートです。これ結構渋いじゃないですか、オープニングはね。で、スタートボタンを押すと、これちょっとコミカルなんですけど、さらわれたってことですね、令嬢がね。で、この人は主人公ですね。で、ロンドンにいると。今お金とか0円で何も持ってない状態ですね。で、住民に話をこういう感じで聞こうとしてるじゃないですか。何も言ってくんないですよ。この婦人に聞いてみましょうか、じゃあ今度は。あ、今当たったんですけど、ひっくり返って輪が出て、これは即死なんですよ。ロンドンの住民みんなが敵だってことなんですね。ちょっともう一回いきますけど。だ、あの、ロンドンの下のこれパワーなんですけど、パワーゲージなんですけど、例えばこの婦人に触ると、どんどん減ってるんですよ。だから攻撃で蹴り殺すしかないんですよ、これ。この婦人を蹴り殺すと。そうすると30ポンドを手に入れたよってことなんですね。この婦人とかも蹴り殺して、また30ポンド入ったと。こののどかなね、音楽の中、ロンドンの人民を殺していくというアクションゲームでやってますね。全員的なんでね。で、このパークっていうところに入ると、ちょっと変わるんですよ、こんな感じでね。それでもやっぱり蹴りなんですよ、攻撃方法は。こんな感じで。こうなんか、殺さないとヒントを言ってくんないんですよ。蹴り。あ、やばい、パワーがない。危ないぞ。なんか虫眼鏡を持ってればいいみたいなね。殺してやっとヒントを言ってくれるみたいな。もうパワーがないぞ、これ。あ、出ちゃったか。あっちにワープした。いや、撃たれる。これはなんとなくわかりますよね。悪党に拳銃で撃たれて即死しましたけど。何がいけないのかちょっとわかりづらいですけどね、これね。まあ、即死でこんな感じになってきますね。はい、というね、シャーロック・ホームズ伯爵令嬢誘拐事件でしたけども、クソゲーベスト10。僕が考えたクソゲーベスト10があるならば、確実にね、ベスト10にも入るでしょうね。まあ、1050何タイトルの中のね。まあ、それほどね、これは衝撃的でしたね。まあ、アクションゲームっていいんですけど、まあ、シャーロックだろうなんだろうが、アクションゲームはいいんですけどね。まあ、だとしても謎解きが理不尽、ヒントが支離滅裂みたいなね、ヒットコンボ入りましたからね。まあ、そして、まあ、子供ながらね、シャーロック・ホームズが住民を殺してお金を奪っていいのかっていう疑問もありましたしね。まあ、攻撃方法が蹴りとかね、まあ、銃で撃ち合う場面もあるんですけどもね。まあ、そして説明書の嘘の記述。東和チキさん節も出てましたしね。まあ子供ながら、1986年は小2ですけどもね。まあゲームとして成立してないんじゃないかなって言ってましたけどもね。富士。この動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。富士。